スバルが目指している安心と楽しさ、それらを具現化する上でこのピュアスポーツカーというのは走りの基礎となっています。先代が非常にバランスをよくパッケージングできていました。新型の BRZ は9年かけて熟成してきたパッケージを踏襲しつつ、ボクサーエンジン、リアホイールドライブ、ゼニスと究極のピュアスポーツカーをさらに1段上を狙って開発してきました。今までの走りによりアグレッシブな動力性能が加わったことでよりパワフルになりました。かといってスバルが目指す安心と楽しさのこの走りの部分はしっかりとスタビリティを上げることで車の挙動が穏やかにすぐに分かる、だからこそ先が読めるからこそ安心してコーナーを攻められる、しっかりとした安全装備もついてますし、それがスポーツカーに備わってこそ楽しい走りが楽しめるというのがスバルの考えです。エンジンは現行の2リッターから 2.4 リッターにアップしました。やはりこの車の一番いいところはもうリニアな吹き上がりというところで NA のエンジンをまあ選択しました。リニアな吹き上がり、それからトルクの谷間のないフラットな特性、これが一番の気持ちよい走りにつながるというところを目指して開発してまいりました。動力性能としてはお客様の期待に応える仕様になっています。ボディ全体の開発に関してはスバルグローバルプラットフォームの知見を全て入れ込んで車体を非常に強固なものにしました。板と板の接合部、それから溶接の精度と全てを上げていますので、雑味のない非常に高品質な今までの延長線上からワンステップもツーステップも上がった安心した走りを実感できると思います。重心高、それから重配、そこに全体の重量と合わせて非常に厳しい目標を立てました。重心高に関しては4ミリを達成しました。この中で一番大きいのはアルミルーフを全車に採用しました。これは非常に特殊な技術で鉄とアルミを接合するというところに非常に製造課題がございます。開発の途中では鉄に戻したいみたいなご意見を伺ったこともありましたけども、そこをあえてこの車に必要なのはもうこれですと、これが重心高を下げる一つの大きなポイントです、これができなければこの車をやる意味自体がないというところをやはり議論して、結果として今量産に結びついたと。 BRZ が FR というところはスバルの中でもいろんな議論がありました。 FR だとやはりじゃあフロントのトラクション、フロントの設置はないんじゃないかというふうに考えがちですけども、実は FR だからこそフロントとリアのこのバランス、荷重によって車の挙動が変わる、これが分かります。それは今までエンジニアが四駆しか知らなかった部分に対して FR を知ったことによって車両の前後挙動まで含めて車両のバランス、安心な走りはどういうんだ、スバルの走りはどういうんだっていうのを追求したからこそ今の新型 BRZ に行き着いたと。 BRZ を極めるということは走りをちゃんと分かると、そういった連鎖性というのがエンジニアリングでありスバルの走りであり将来につながるお客様の期待だと考えています。デザインに関して言うと塊感のあるところに無駄なものは全部削ぎ落として、従来に対しては本当にアスリートのごとく筋肉質になったような表現を実現できたと思っています。さらに空気を味方につけて操縦安定性をコントロールするというところには本当にこだわってきました。フロントのグリルの開口部、それからサイドのエアアウトレット、こういったところで風の流れをコントロールすることでしっかりと抵抗を落とす、かつ操舵の時にそれをしっかりとアシストする、そういったトータルのパッケージを実現しています。インテリアについては上質感を上げた、ワンランクもツーランクも上げたデザイン、かつあつらえというものを採用しています。特に造形に関しては水平基調を作ることでスポーツカーならではのバランスですとか視界、
コントロールというところを意識したデザインになっています。この意味あるデザイン、造形、この空力、全てに意味を持たせた、かつこれをロングライフデザインの中でいつまでもこのかっこいい相棒でいられるようなデザイン、自分として所有したいというのがすごく高まる一台に仕上がったと思います。スバルが考えるスポーツカーですから、スポーツカーだったらより安全でなくてはならないと。だからこそアイサイト、あるいはそういった先進装備を入れるというのは必然です。 AT に関してはアイサイトを装備して、よりお客様の運転を支援し、かつ万が一の時にはプリクラッシュでしっかり止める、この低いスポーツカーでもこの両眼でしっかりと周囲を確認して性能を確保することができています。いろんなところを走って走って蓄積したデータに基づいて今のベースがございます。新型 BRZ でも同じようにいろんなところをまた走って大丈夫だということをしっかり確認して世の中に送り出せる準備ができたと。スポーツカーでちょっと危ないんじゃないみたいなお客様の懸念も払拭できると考えています。スバルグローバルプラットフォームの要素を採用したことで、今の車としてトップレベルの安全性能を確保しています。安全にするには重量が必要になってきます。重量をかければキャビンも守れますし、いろんな装備をつければそれも重くなります。ただ重くなったんではスポーツカーじゃないです。 1.3 トンを切るパッケージの中でこの衝突性能を確保しつつ安全装備も充実させていると、これを高次元でバランスしたのが新型 BRZ です。スポーツを楽しむのが危険で何かあっては一番まずいと、やはり乗員が命が一番大切だと、人間重視の設計思想、中島飛行機の航空機を設計する思想からも脈々と継承されているものと考えます。自分で乗ってみてまず非常に安定している、重心低いなっていうのを実感しました。この車はやはり低重心で、それが安心の走りにつながると。しかもその動きも非常にマイルドで破綻しない、自分の思った通りについてくる、これがやっぱり我々が目指したところだというのが実感しました。それっていうのはスバルが培ってきた安心安全の哲学構造、今回のスポーツカーだからこそより安全だっていうところ、それを性能として目標を立てて達成してきたっていうのは今のスバルの開発の一番誇れるところじゃないかと思います。新型 BRZ は本当にかっこいい、意のままにコントロールできる、4人乗車で実用も使える、さらにアイサイトもついていて安心、いつもそばにいて生活をサポートしてくれる、あるいは自分の欲求を叶えてくれる、そういった相棒として末永く使っていただける一台じゃないかなと考えています。